はい、はい、こんばんは。こんばんは。シュート TP 何回目？1回、2回、3回、4回、5回、先月が6月だったので6回目です。6回目ですね。はい、はい、ついに1年の半分が過ぎてしまいました。そうですね。あ、いや暑いね、最近本当に。そうですね、エアコン買いました。初めてエアコンを自分で買って、なんかちょっと大人になった気分。エアコンとかね、車とか買うとそういう気分変わるらしいですけど、高橋さんも車買ってますけどね。ああ、そうです、2台買ってますからね。すごいよね、まだ全然甘やかされて育ってる人なんで。というわけで、では前回のワークショップの振り返りからやっていきましょうか。うん、前回のワークショップでは、午前中に、あ、まず始まるときに僕が太陽礼拝というヨガをやりました。はい、そうだね、毎回やってるよ、もう結構同じになってました。汗をかきながら、わ、これきついねっていう、みんな言いながらやってます。はい、あとは柔軟発声やって、その後に野本翔平さんによるパフォーマンス講座から始まりました。はい、はい、パフォーマンス講座というのを やらせていただきまして、はい、そう、なんかね、毎回僕なんか一応企画サイドで、はい、そうですね、偉そうに外野にいるんですけど、そうそう、ちょっと9月の半ばぐらいに、いつも、ね、シードでワークショップの講師を担当してくれている宗方勝さんという方に、まあ、シードの方が、宗方さんを行田に呼んで、うん、毎回やってもらってるんだけど、はい、9月の半ばにその宗方さんのバグデペイズの作品を講演をしようかなという、はい、そういう企画をちょっとシードの方で、まあ、ワークショップと別にやろうかなと思ってるんですけど、でそれには僕も高橋君も出演する予定で、はい、プレイヤーとして。そうですね、そういうのもあって僕もなんかやんなきゃなみたいな、体動かしたり久しぶりにしなきゃなとかいうのもあったり、はい、フランスとか行ったりしたのもあったんで、パフォーマンス講座みたいなのをやろうかな、やってみようと思ってやらせてもらったんですけど、はい、そうですね、やった内容はその9月に、まあ、作品でバグの作品でやろうと思っている石を使ったパフォーマンスをベースにして、はい、まあ、僕がやっているパフォーマンスがいわゆるサーカスの、曲芸だったりとか、路上でやってる、手品だったりマジックだったりとか、そういう類のパフォーマンスとは違う美術寄りの方のパフォーマンスですよっていうところを一応説明をして、それからその石を使ったやつで、最初はテーブルの上っていう限定された空間を使って、その後はその部屋というか、そのレクリエーションルーム全体を使ってやっ、なんかこうちょっと空間を広げてみたりとかしながら、それで演技をするところを見せるんじゃなくて、何かそのあの時は石を持って運んで置くっていうことを、そういう行為をやらせて、多分それが見られてる、そういうことをちょっとやってみたかったんですけど、はい、であとはまあその後にテーブル一つ置いて、そこを4人ぐらいで、周り囲んでもらって、やりましたね、まあ、複数人で一つのパフォーマンスをやるっていうところをやって、そのまま3パターンをやってもらって、で感想とか言ってもらう。はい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 、はい、でそうですね、正直自分がいろいろ言いたかったこととかほとんどなんかうまく言えなかったなっていうのがすごいあって。ああ、そうなんですね、はい、みんなの反応的にはだけど、うまく言えなかったけど、なんとなく皆さんがうまく掴んでくれたなっていう感じでした。どうでした？ホワイトボードを使ってなんか講師っぽくすごい説明してましたし、はい、あるのね、好きですね。野本さん視点で僕たちのというか、まあ、はいはいはい、説明を受けてた側の反応というか雰囲気というのはどんなもんでしたか？うん、いや、もう素晴らしい、皆さん素晴らしい生徒で、はい、こんな生徒に恵まれたら先生は幸せだなって思いました。僕アルバイトで家庭教師とかやってて、ね、なんかああいうの好きなんですよね、うん、コミュニケーション取りながら何かやっていくみたいな、はい、あ、意外と形から入るんだなって思いました。形から入りますね。でもちょっとまだまだ不完全燃焼だったので、講義については回数を重ねて、より良い講義ができるように。あ、じゃあなんかこれからもシートでもちょこちょこやっていくつもりでは、うん、やっていくつもりです。方法を楽しみにしてます。やっぱりね、今日本にはパフォーマンスが必要です。あ、大きく出ましたね。かなり大きく出ましたね。高橋君たちのフィールドをどんどん食っていってやろうと食っていかれたところは繰り返します。
とそうですね、まあだからこの間は前半パフォーマンスの一応プチ講座みたいなのやって、はいはい、で後半はその僕があのパフォーマンスをやる講座をやるときに使ったネタをそのまま、まあ、延長線上でそのままネタを生かして宗像さんに後半はその演出家が入ってそういうことをやるとどうなるのかみたいな感じで進めていきましたけどね。あ、パフォーマンスのあれどうだったんでしょうかね。パフォーマンスのあれというのパフォーマンスプチ講座とかどうでしたか。プチ講座自体は、まあ僕たちにパフォーマンスの知識がなかった分教えられる部分っていうのがかなり、まあ、初歩的な部分だと思うんですよ。だから、うん、資料もウィキペディアのコピペでしたし、 そうです、まあ、その中からなんだろう、野本さんが発した言葉を、まあ、自分たちできっと生徒の僕たちの受け取る側も、はいはいはい、しっかり受け取ってたと思います。受け取ろうとしてたとは思います。はいはいはい、いや、そうです、ね、生徒側にも先生がいましたし。そうですね、そうですね、栗場先生が栗場先生が来てくれました、はい、前の出していいのかどうかは。あ、そうですね、はい、カットしとく知り合いの先生が、はい、そうですね、知り合いの、そうですね、先生が来ていただいて、はい、その先生も日芸出身、うん、で、その先生にもなんだろう、こういうパフォーマンス的なことをしてどうですかって聞いたんですけど、はいはい、あの先生もあの日芸では別にこういうことはそこまでやってこなかったけど、うん、あの野本さんとか宗像さんが講師として伝えようとしてることはなんとなく、はい、あ、俺もわかるよって言ってました、うんうん、まあ、それを聞いてちょっと安心です。あ、本当ですか。なんかよかった、どうしよう、なんかすごい罵倒されたらどうしようそんなことは知ってますけど、そんな人じゃないんで。先生もかなり楽しんでたんで。ね、面白そうだったね。新鮮そうでしたね。うん。いやね、本当に役者、役者やってた人なんだなって思いましたよね。あれ見てて。うん。まあ、ね、なんか高橋くんたちが教わってたっていうのも分かりますね。なんかあの人ベースっていうのがちょっと分かったと思うんですよね。うんうん、先生ベースっていうのが。そうですね。こういう動きとか。はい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 。この間はあれでしたね、あのそういう参加者のことで言うと、はい、あの高校生たちがたまたまちょっと検定とかで見が取れなくて、ばったりばったり、あのみんな社会人、そうですね、社会人基本で小学生が、小学生が、はい、いつも来てくださってる、はい、姉妹が、姉妹が来てくれて、それ以外は、うん、社会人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 か、そうですね、みんな、全員社会人だったね、なんかこう大人な感じで面白かったですね、ですね、あれはあれで、あの企画はとても楽でしたね、うんうんうん、すごい楽だった。いや、そういうことを言うと来なくなっちゃうから確かに来てほしいんです、はい、たくさんの人にね、子供から老人まで、はい、老人まで、老人の方もでも来てほしいな、来てほしいよね、まだ、そこから、まあ、こんばんは、こんばんは、という感じで、じゃあ、なんか、あとはでも後半のことは何かありますか。後半のことは、そのパフォーマンスがこういうもんだよって教えてもらって、その後じゃあ演出をつけたらどうなのかっていうところでやってみて、うん、やっぱり演出をつけられると演劇にぐっと近寄るなっていうのが、そうですね、一番大きな違いってやっぱり僕言葉だと思ったんですよね、うん、言葉を発せるかどうか、言葉で表現できるかどうかっていうのがやっぱり演劇とパフォーマンスの大きな境目なんじゃないかなって僕は思っちゃいましたね、うん、確かにね、言葉はやっぱり発しにくい空間になるよね、うん、そうですね、なんとなく、うんうん、まあ僕がそういう風にしてるのかもしれないけど、なかなかベースが野本さんでしたから、うん、そうですよね、後半だから言葉を発してましたよね、みんな、うん、足立さん、足立さんというあの僕の同級生の方が参加してくれて、その、彼女の友達も連れてきてくれて、はい、その方も元々演劇やってる人だったので結構言葉を使ってましたよね。そうですね、一番多分あの方が言葉を使っていたんじゃないのかなと思います、うん、まあやっぱそういう方がいいですか。僕はやりやすい、やっぱりやりやすいというか、あ、受け取りやすいし発しやすい、うん、キャラクターとして捉えやすいから、はいはいはい、うん、やっぱり演劇だな。あ、でもまあそこの間そういう感じで、はい、であとはじゃあなんかせっかくなので、はい、12月になんかやることでも、12月にやる前に、まあ、あれじゃないですか、シートの方。12月の方。10月の方。結構、そう、忙しいよね、こう。そうですね。このワークショップ、月1で行っているワークショップの延長線上で、じゃあ、公演を、目的じゃないや、ワークショップの延長線で公演を行ってみようじゃないかっていう、はいはい、始まりますね、今年も。そ
それがまた去年10月の終わりにやったんですけど、今年は1週間だけずらして11月の第1週目にそのシードのワークショップ公演ということで、そうですね、高校生の方にも参加してもらえるように秋大会が終わってから、そうですね、9月の末ぐらいからから練習がスタートするので、うん、興味のある方はチラシを配るのでそれを見て、そうですね、はい、なんかあの今高橋さんが仮チラシ的なものをちょっと募集チラシじゃないですけど、そういうのを作ってくれてるらしいので、よかったら見てください。はい、あの高校生の方はその、うん、自分の学校の顧問の方になるべく届くように、はい、配ろうと思っておりますので、はい、はい、何かもしあのそう届かなくて欲しいという方がいればですね、なんかこのブログの方のコメントでも、連絡先にメールでもいいので、そうですね、連絡いただければ、はい、あの送付したりなんかで。よろしくお願いします。よろしくお願いします。というのが、まあ、それが、シードのワークショップ公演ですね、はい、であとその高橋くんの方で企画を やるとでは、じゃあすみません、お時間いただきます。初めて高橋大輝、まあ、シードの名前とで、まあ、シードの名前で出るんですけど、高橋大輝として企画をするのは初めてなんですが、僕の企画で公演を行いたいと思います。行田市のまあ、場所はまだ確定とは言いませんが、絶対行田市の中の公民館を使って、僕の母校の信州館高校の演劇部の現役生たちとコラボして、コラボというか、はい、一緒にやって、一緒にやるといっても現役生でまずじゃあ1本作ってもらって、じゃあその現役生やった後に引退じゃねえや OB OG 勢で1本作ったのを、うん、じゃあお客さんに見せようじゃないかと、なるべく地域の方に演劇に触れてもらえるようにすごく面白い劇を作っていきたいと思いますので、よかったら興味のある方、どんどん見に来てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それから、まあ、12月のなんだっけ、後半ぐらいにやるんですか？そうそう、あ、公演自体は。公演自体は12月の、予定は12月の22日ですね。クリスマス前。クリスマス前ですね。はい。よかったら見に来てください。野本さんも絶対見に来てください。僕はもう全然、はい、受付とかやるから、やらせていただければやりますよ。撮影とか。あのいいですよね、いいですよね、というかあの去年高橋くんたちと知り合ってそのシードという企画で、それから、まあ、あの僕としてはそうやって自分たちで何かをこう作っていくようになってもらえることが一番望んでいたことなの で、 そうです、ね、僕非常に嬉しいですね、そういうふうに自分たちで何かやりだしていただけるというのは、まあ、成功する、まあ、成功させるつもりではありますが、やっぱりとにかく動いてみるというのは大事だなって思いました、うん、やろうって言ったからにはやらなきゃいけないし、はいはいはい、と思いましたね、うん、であと2分もありますけど、まあいいんじゃないですか、たまには早めに終わっても別にそうですね、いつもギリギリでやる、いつもそんな15分を見てる人いないと思うし、ね、15分見るとなかなかのと思うんですからね、なかなか長い、そうですね、結構長いですね、だからまあまあこんな感じでですね、これから忙しくなっていきます、はい、そのシードのワークショップというのを月1回とりあえず始めて、今年1月からやってきてちょうど半年経って、そうですね、なんかあの思っているより順調にいってると思いますね、うん、そうですね、こうやって予定がどんどん立ってるってことは、一応そのね、もともとやっていることが一応うまくいってるから、はい、もうじゃあこれも追加してみようかっていうことになってるわけだから、あの非常にいい感じで、はい、このシードという企画回ってるんじゃないかなと、そうですね、僕もびっくりしてます、結構うまくいってる方だと、うん、そうだよね、なんかしっかり若者が集まって、うん、なんかこれね、まあ今年なんとか頑張ってその結果を残していきたいですね、はい、そうですね、結果をというわけで、あの、はい、あと1回、はい、引き続き皆さんのご参加いろいろ、まあ、その公演もあればワークショップ公演もあるし、はい、あとはちょっと見に来たりとか見学も、あ、そうですね、見学も全然来ていただいて、うん、説明でどんどんしますんで、はい、なんかとにかくいろんな形で参加してもらえるようには、関わってもらえるようにしていきたいと思うので、はい、興味のある方はご連絡をお気軽に、なんか役者としてというかプレイヤーとしては出れないけど、うん、しかもあのスタッフの知識とかないから全然できないけど、雑用やりたいとか、はい、そういうのも、そういうのはどうなんでしょう、大歓迎です、大歓迎、雑用大歓迎、雑用大歓迎、なんとかして関わりたいみたいな方もね、全然いいらしいので、ね、友達になりたいとか、はい、いいですね、素敵だと思います、そういうのいいと思いますよ、はい、はい、というわけで、はい、では、シード TV 第6回、はい、ゲストのシでしたが、お疲れ様でした、お疲れ様でした、ありがとうございました、ありがとうございました、またよろしくお願いします、バイバーイ、さよなら。